はい、こんにちは。税理士川南の YouTube へようこそ。本日はね、ちょっとね、年明けということでね、確定申告みたいなね、真面目な動画してもね、誰が見るんかな、お正月早々ということで、急遽6000人突破したということで、いつもとは変わった動画を撮影することにしました。いつもね、本当にチャンネル登録、コメントや感想をしてね、応援していただいてくれる方、本当に励みに本当にそれがなってますので、いつもいつも本当にありがとうございます。とりあえず5000人という、こうやってね、次は1万人目指して頑張っていきますので、引き続き応援の方よろしくお願いします。で、今日はね、ちょっとね、私がどうして事業専門の税理士をしているかっていう話をしたいと思います。そもそもね、私もね、自分がこう起業しようかなって時に、どうやってね、事務所ってオープンすればいいのかなということで、地元のね、起業塾っていうものに参加したんですよ。その時にね、皆さんが言っていた言葉が、もう経理苦手とか、数字わからないとか、もう数字見るだけで吐き気するとか、頭痛いっていうような、ワードがたくさん出ていて、まあでもね、起業して体当たりすればなんとかなるんだろうみたいなことを皆さんおっしゃってたんですよね。でもそれってやっぱり見てる方としては怖いですし、絶対ビジネスで経営をするにあたって数字に強いことは越したことないですし、別にね、勉強の算数とか数学ができるっていう話ではなくて、自分のビジネスを客観的に見える化できるものって唯一結局数字だけなんですよね。ですので、その知識があって、ビジネスにおいてね、困ることってないじゃないですか。絶対ないよりはあった方がいいなと思って、それを聞いていた時に、私の資格ってそこを、手伝えたりサポートしたりお手伝いできる資格なんだってことに気がつきまして、これはうかうかしてれないということで、もうすぐにね、もう税理士登録して、もう事務所立ち上げようということで立ち上げたのが、私の起業の原点というかきっかけです。ですから結局起業したきっかけ原点のまま、自営業をね、やっぱりね、サポートしたいっていう思いがあるので、自営業をサポートしているということで、自営業専門税理士ということで活動をしているわけです。基本的にはね、他の事務所さん、やっぱり法人がメインだったり、相続の方をメインにされてる税理士事務所っていう方がね、多いと思うんですよ。最初はね、本当にね、個人事業専門なんかでやっていけるのみたいなこともね、同業の方から言われましたし、それ大丈夫なのみたいな話もあったんですけど、でもやはりその事業であっても、税金の相談がっつりしたいとか、やっぱビジネスどういうふうにしてこう、組み立てていこうっていう相談したいっていう需要があるんじゃないかなということで、企業のね、大元のその熱量っていうものがもう自営業、そういうところを救いたいって思いで立ち上げたので、まあ、ブレずにね、そのままそれを継続しようということで、自営業専門の税理士ということで活動をしています。でね、まあ、おかげでね、ビジネスの方がなんとかね、軌道にね、おかげさまで乗って、うまくいったんですけども、私って一人で、事務所経営していて、一人で全部のお客さんを見てるんですね。他の事務所さんだと、これいい悪いじゃないんですけど、こう仕組みとして全然 OK なんですけど、一人税理士の先生がいて、まあ、もしくは職員の中にね、税理士の資格を持ってるって方がいるかもしれないんですけど、担当者は別に税理士の資格を持ってなくても、仕事ができるんですね。事務所の中で資格を持ってる先生が一人いれば OK っていうルールになってますので、担当者の方っていうのは雇われのみなので、やはりその自分でビジネスを起こすとか、何か新しいことに挑戦するとかっていう場が結局ないんですよね。いつも新しいことに挑戦したりとか、今度はこういうことやってみようとか、こういうイベントやってみようとかいうふうに考えてる、代表のオーナーの方とか社長さんの話にあんまり寄り添うことがもしかしたらできないのないかなっていうことで、それがいい悪いではなくて、やり方としてね、私が全部一人でとりあえずお客さんを見ようっていうことでやっております。これはね、今後もこのスタイルが続くかどうか分かりません。もしかしたらもう本当に困ってね、誰かね、助けてほしいって言ってね、スタッフの方雇うかもしれないんですけど、とりあえず今の段階では全お客さんを見れる範囲で私が全て担当して、打ち合わせから数字の合わせ、確定申告作るのままで全部全て最初から最後まで私がやっております。でもね、そうなると問題が一つ発生するんですよ。そのね、一人でできる仕事の量のキャパなんて結局たかが知れてるわけで、すぐにもう手がいっぱいになって、まあ許容量を超えてしまうわけですよね。そこで考えたのがこの YouTube っていうものです。まあ、副業されたりフリーランスされたり自営業されてる方で、何が困るって、やはり経理や税金、確定申告だと思うんですよ。土台から基礎から勉強してもらえるような動画があったらいいなっていう風な思いがあって、どこに住んでる方に対しても情報を提供できますし、皆さんがお好きな空いてる時間、好きな時間に動画を見るってことで勉強することができるっていうことで、YouTube ってすごくいいなっていうので始めたのがきっかけです。一人でもね、税金や経理、まあ、確定申告についてね、わからないとかね、もう悩んでてよくわかんないとかね、できないっていう人を一人でも減らせたらいいなということで、もう土台の本当基礎から学べるような動画を意識して作ってあげております。なるべく楽しく学べるようにっていうことでね、わかりやすくっていうのを意識してしておりますので、今後も引き続きぜひ動画の方を見ていただけると嬉しいです。で、オンラインサロンも同じで、オンラインサロンを運営しているんですけど、税理士川南の会議室っていうオンラインサロンを運営しております。
それはね、オンライン上に税理士を味方につけるっていうことをテーマにやっています。顧問までね、税理士を顧問にまたつけるまでビジネスが成長してないかとか、まだそこまで必要ないかなっていう方向けに、 YouTube が本当に誰でもいつでも見れる状態で、次多分こう事務所のね、顧問契約というか、もしくは単発相談に依頼するってあるんですけど、そのちょうど中間にあるのがオンラインサロンだと思ってください。オンラインサロンだと本当に顧問料に比べたら圧倒的に低い価格 で税理士をオンライン上でですけど味方につけることができます。そこでね、質問や相談もできますし、あと一番私が個人的にいいよねこれと思うのが、企業仲間ができるんですね。そこでビジネスをしている人が基本的にサロンメンバーに入っていただけるので、やはりみんなビジネスしたいとかしている状態のメンバーが集まっているので、その企業ならではの相談とか悩みとか、やっぱつまずくポイントってみんな結構似てるんですね。こういう時どうしたんだろうとか、ああいう時ってどうしてますかみたいな情報交換の場にもなっているので、あとやっぱり経営するって孤独な時あるので、あ、仲間がいるからもうちょっと頑張ろうとか、一緒に頑張れるっていうね、こう私だけじゃないんだと思えるようなのがサロンの魅力かなというふうに思っています。で、定期的に Zoom でね、ミーティングもしてますので、その時に私に相談することもできますし、他のメンバーさんともつながることができます。完全会員制で Facebook グループの方を使って運営をしています。もしね、興味ある方はぜひぜひ入会お待ちしてますので、概要欄に URL を貼っておきますので、チェックの方よろしくお願いします。去年1年本当に皆さんに応援していただいてお世話になりました。これからも引き続きね、自営業の方に役立つようなね、動画の内容、また副業とかフリーランス、これから起業したいなっていう方に向けてね、役立つ情報を動画でね、提供できるようコツコツと頑張っていきますので、ぜひ今年も1年またどうかよろしくお願いします。応援の方よろしくお願いします。では皆さん、素敵なお正月をお過ごしください。またの動画でお会いしましょう。税理士川南でした。またね。来週の動画は確定申告内容に戻ります。